ありがとうございました。お疲れ様でした。めちゃくちゃ面白い。めちゃくちゃ面白かった。本当に。多分2度3度取材させていただいてると思うんですけど、意外とこういう話しなかった。そうですね。まあ、作品の話だったんで、こんなにこう思ってること好きに言った。いやいやいや。Take on the moving skies, I found the only way. I've gotta be blazing flash. そうですね。まあやっぱりなんだろう、いろんな音楽書きたいっていうことでしかないんですけど、そうですね、まだ書いてない曲でやってない音楽っていっぱいあって、そうですね、それをもうちょっともっとこう体験したいというか、自分の中にこう咀嚼してなんかこうアウトプットする機会をもっと作りたいっていうのはありますし、まあ、まだ好奇心でやってる感じかなっていうのはあります。なんか本当にそういうなんか美しいものってまだ出会ってない気がしてて、やっぱやればやるだけそれが見えてきちゃうから、多分終わりはないんじゃないかっていう感じですけど、そういうなんかもっと綺麗なもの作りたいなっていう気持ちだけですかね、今は。いや、もちろんそのね、先輩方のこう素晴らしい音楽がたくさんあって、それぞれ僕から見ると答え、それぞれの答えだなっていう音楽もいっぱいこの世にあって、その中で自分が一番綺麗だっていうか、それこそそのね、拾い集めたものの集大成がこれっていうのをやっぱ出していかなきゃいけないと思うので、それがやっぱりね、その在庫が増えていくわけですから、そのそこをね、しっかりこう余すことなくね、集めてしっかりアウトプットしていく、でそれがその社会的にも何か還元されるようなものであればいいかなっていう思いだけですね、でもそう、結局そう、自分がそう思えるものってやっぱりね、自分でしか作れないと思いますし、で僕はこう思うんですけど、これがすごくいいと思いますけど、皆さんもいいと言ってくれたら嬉しいなっていう、それ以上のことってあんまりできないんじゃないかなっていうのを思っていて、もちろんその言葉ではね、もっとこう、なんだろう、こう他者を向いてることってね、言えると思いますし、こうそれが社会的にどういう意味を持つかっていうとか、ビジネスとしてどうかっていうのはもっといろんな言葉を尽くせると思うんですけど、やっぱりその音楽家としてどうかっていうのは、やっぱり自分が気持ちいいと思ったものを出して、皆さんが気持ちいいと思ってもらえるかどうかをこう問い続けるだけなので、割とシンプルだし身も蓋もないみたいなそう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 、だからまあそれでしか社会貢献できないですしね、音楽家は。まあでも本当にありがたいことで、やっぱりね、そのもう陳腐ですけど、その国境を超えますから、音楽は特にそのこういうふうな、なんだろうな、あんまりローカライズされてないというか、それが長所であり短所でもあるような音楽をやってるので、そこはそのダイレクトに、そのもしその言語的なこう障壁を超えやすくなってるんだとしたら、すごくありがたいことですし、そのもっと聞きやすい音楽、その言葉の壁がなくても聞きやすい音楽ではあると思うので、そうですね、頑張りますっていうこれからも頑張りますっていう感じですね。そうですね、なんかなんでね、だったらいいなっていう感じで、そう、僕はそのこうあんまりそのシーン全体とかだったり、その
こう東京でどうとかニューヨークでどうとかロンドンで今こうとかっていうような同時代性にもあんまり興味がなかったので、結果として今そのなんだろう、俯瞰あんまりできなかった分、自分個っていうところにギュッとし、あのもうそこで完結しちゃってるところの音楽を作ってるがゆえに、あんまりあの国籍感がないというか、ものをアウトプットできてるのかなっていう気はなんとなくしてますけど、そうトレンドとかあんまり考えないようにしていて、むしろそのトレンドがあんまり反映されてないのがアニソンシーンのいいところかなっていうところもあって、そこもアニソンだよっていうところが後押ししててくれてるっていうか、ジャンル的なその同時代性をそこまであの圧力にならないっていうところですね。もっとポップス、こうあの厳密なポップ J-POP だったらもっと多分トレンドを追わないとダメだと思うんですけど、そこからフリーハンドに慣れてるっていうのはやっぱりそのアニメーションから始まってるからっていうのが大きいですね。そうですね、うん、そうもしその、 あの今のトレンドが本能でできるんだったらそれでもいいと思うんですよね。で、まあ、もしくはその本能で出るようになったらそれをやればいいだけ で僕はその本能で作ったら今のトレンドの音楽じゃないかったっていうだけで、なんで次がすごく今っぽいことやってたら、あ入ったんだなっていう、そのあのそうそうそう入って、そうそう一回入って出せるようになったんだなって思っていただければいいかなと思います。あそうですね、はい、プロジェクトかもしれない、はい、うん、なんで結局そのそのさっきの話のをどういうふうにしていくかって実際に形にするために非常にエッセンシャルなことができていて、それがそのね、その社会との接点にもなってるというか、そうやって実際に作品にあの使用していただいてっていうので一番近いところだし幸せなプロジェクトだなとは